あ、やばい。わー。はい、始まりました。健三 TV の前です。今回ですね、久しぶりの動画復帰なんですが、開封動画を撮っていきたいと思います。その内容はこちらです。じゃじゃん。チョコエッグスーパーマリオブラザーズのスポーツ版です。イエーイ。では、早速開封していきましょう。はい。では、こちらのチョコエッグ開けていきたいと思います。この中のチョコは全部こっちのボールの中に入れていきます。今回こちら全13種類プラスシークレットなんで全部は出ないので、とりあえずシークレットは出したいですね。では1個目開封します。こんな感じですね。では1個目、さあ何が出るんでしょう。いやーでもマリオは欲しいですよね。ではいきます。お、綺麗に割れた。はい、チョコはこんな感じでいきます。さあいきます。1個目。お、これはテレサです。かわいいですね。今やってたんですけど、ちょっとテレサの持ってるこのなんかゴルフみたいなパターンが取れちゃってつけれなくなっちゃいました。いや、早速1個目から壊れちゃった。これ結構きつくないですか？不幸が訪れてるじゃないですか。もう今年いいことないんですよね。はい、こちらにテレサが当たりました。では次2個目いきます。さあ2個目は何が出るんでしょう。はい、ではいきます。いやー、マリオは出てほしいな。マリオとシークレット欲しいですね、やっぱり。さあ2個目、あれ、はい、ではいきます。お、ルイージですね、これ。怖え。生首。では組み立てていきます。こんな感じです。かわいいですね。ウインクします。ウインクしませんかね。なんかボールを見ようとしてるんですかね。はい、2個目はルイージでした。では続いて3個目いきます。さあどんどんパッパとね開けていきますよ。はい、いやー、シークレット何なんですかね。全然わかんないですね。おお、破裂しました。うわ、これやった。これはやばい。これ見てください、これやばいですよ、これ。うわ、これ片付け大変なんですよね。でははい、3つ目はキノピオが出ました。はい、またも生首ですね、これ。では組み立てていきます。こんな感じです。かわいいですね。はい、3つ目キノピオでした。では続いて4つ目いきます。さあ4つ目は何が出るんでしょうか。いやー、次俺ヨッシーな感じがするな。いやー、なんか怖いな。チョコレートでもこれチョコ美味しいんでね、多分食べれるとは思うんですけど、ちょっとこれはきついな。このぐっちゃになったの一番きついですね。さあ次はディディコングですね。ディディコング、これちっちゃいなんだっけ、ドンキーコングのなんか弟みたいな、弟なんですかね、あれ。よくわかんないんですけど、バスケしてますね、これ。ちょっと組み立てます。すいません、ディディコングできませんでした。まあ、完成品はこんな感じですね。はい。では、続いて、5つ目、開けていきます。ディディコングこんな感じなんですけど、はい。いや、これ、棒もこれちょっと折れちゃって、はい。
今回チョコ1個これむずくないですか？なんかやるの組み立てるのすごい難しいんですけど。はい、5個目は最初から割れてる。やばい。はい、5個目は来た。はい、来ました。マリオです。こんな感じです。サッカーしますね。ドリブルですかね。ドリブルしてます。ドリブルじゃない。リフティングですね。リフティングしてます。はい。では、続いて、6個目。さあ、次は何かな。ルイージもマリオも出たんでね。はい。オッケー。待って。さあ、6個目は、よいしょ。うわー、ほら来た。かぶりました。いやー、かぶっちゃいましたね。やっぱりこんな感じですね。でもテレサ今度はちゃんと持ててるやつですね。はい、こっちちょっとさっきのできなかったんで、本当の完成品こんな感じですね。はい、では続いて、今6個開けてるんで、次7個目ですね。ラッキーセブンなんで、ここでシークレット来るかもしれません。いや、シークレット何だと思いますか皆さん。いや、何なんだろう。めっちゃ気になりますね。はい、では、うわー、すごくないですか今回。チョコこんな割れやすいんですか今回。でも買ったのが確か金曜だったんで、ちょっとそれを冷蔵庫に保存したんですけど、自分のせいかもしれませんね。では行きます。5。何これ。ロゼッタって書いてあります。これってピーチのなんか妹みたいな感じなんですか？なんかめっちゃ似てるんですけど。うわー、これちょっと見てください。これ、いやー、これすごいですよ。なんかこんなになってんですよ。もう見てください。これバラバラ。これ組み立てるの結構大変ですよ。これ、うわー、これはラケット持ってるんで、多分テニスやってんのかな。多分そうだと思いますね。うわ、最悪。マジで本当に嫌だ。これ本当に嫌だ。もう腹立ってきますよマジで。これ組み立てられないんですよ全然。本当に嫌だ。もう嫌だわ。あれなんですかこれ、マジで。ちょっとちゃんと組み立てられないんで、この台はいらないです。はい、こんな感じですね。ロゼッタラケット持ってます。はい、てかこれピーチの妹なんですかね。よくわかんないですよね。はい、わかる人はちょっとコメントお願いします。はい、次8個目かな。はい、さあ8個目。今かぶり1つしかないんで、1種類しかまだ出てないんで、はい、その調子でかぶんなければいいですよね。はい、最初から割れてるパティン。はい、8個目。さあ何でしょうか。これはルイージだけど違うやつだ。種類が違いますねこれ。なんか、はい、組み立ててみます。これも台つけないです。こんな感じですね。はい、スケボーやってます。めっちゃかっこいいですねルイージ。スケボーじゃないですね、スノボーですね。はい、すいませんスケボーって。はい、では続いて9個目いきます。さあ9個目は何が出るんでしょうか。いやー、かぶんないでほしいですねやっぱり。はい、9個目。9個目はわ、はい、テレサでーす。もうテレサか。もう組み立てなくていいっすね。はい、
はい、じゃあ最後10個目。いやーもう最後ですよこれで。いやーちゃんとかぶんないでほしいんですけどね。さあ何が出るんでしょうか。うわほら飛び散る。ほら最後も飛び散りますわ。これ飛び散りますね、ちゃんとやっぱり。いきますよ。開かない。来た。いきますよ。3、2、1、ゴー。あ、かぶってないかぶってない。これは紙が消えました。紙がいなくなったんですけど、これ多分これワリオですよね。ワリオだ。うわー来たー。よしオッケー。じゃあこれでかぶってないですね。はい、これも組み立てません。こんな感じです。あ、台の方を組み立てないっていうんですね。はい、ワリオ野球やってますね。ちゃんとグローブの中にボールも入ってるんですよね、これ。はい、結構リアルですね。はい、やっぱりなんか顔がね、なんかみんな変な感じしますよね。これもなんかマリオちょっとおかしいんで、ルイージもちょっと微妙なんですよね。テレサはいい感じですかね。いやーでもよくわかんないですね。はい、今回は、こちらのチョコエッグをワンボックス10個買って出たのがこちらです。ですね、かぶったのが1種類あって、このテレサなんですが、テレサは3つ出ましたね、これ。はい。3つ出たんですけど、それ以外は全部かぶりなしですね。ちゃんとお目当てのマリオも出たんでよかったです。ルイージもなんか同じのだと思ったら2種類あって、今回のラインナップこんな感じですね。最初に見てなかったんですけど、はい、すいません。マリオはサッカーのやつが1つと、あとなんかもう1つがマリオ野球のやつありますね。バット持ってるやつですね。あとはスノボーですね。でルイージはこのゴルフのやつと、もう一つはこっちのスノボーのやつ、この2種類ですね。であとピーチもラケット持ってるやつで、ロゼッタもこのラケット持ってるやつ、1種類ずつですね、これで。ヨッシーがラケット持ってるやつ1つと、キノピオさっき当てましたね。キノピオ、あ、これのやつですね。このなんかパターみたいなのを持ってるカヌーかな、カヌーじゃないですね。これなんでしたっけ、キノピオなんかやってるんですけど、これとあとはワリオ、これですね、野球のワリオ1つと、あとはワルイージがなんかバット持ってるやつ1つと、ディディーコング、こんな感じです。バスケやってますね。そして最後がテレサ、こちらですね。はい、テレサで、最後シークレットなんですけど、このシークレットも出ませんでしたね。はい、まあ全てのラインナップはこうなってます。はい、では今回はこんな感じで終わりたいと思います。また今度も動画出すんで、今度はまだいつかになるかはまだわかんないんですけど、そのうち出します。この動画がいいと思ったら高評価お願いします。ではチャンネル登録お願いします。では、ケンゾー TV の萌でした。バイバイ。